ちは皆さん。ジャスティレ、チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのデンジン・ラックフェルと申します。チベット、ダライラマ法王、そしてシチエに関する1週間のニュースをお送りします。では、まずヘッドラインを見ていきましょう。中国はダライラマ法王の写真を所有してたチベット人59名を逮捕。元政治犯のトゥンルプドルジ氏がチベットで逝去。第61回チベット民主化記念日にあたってペンパスリン出席大臣がチベット国内のチベット人に感謝を表しました。ペンパスリン出席大臣はダライラマ法王へラダック訪問を報告しました。ペンパスリン出席大臣はニマ・デンジン氏の胸像を上幕しました。在スイスチベット人が2022年の冬季北京オリンピックに抗議しました。ヌルツリン代表はアメリカ合衆国国際開発庁の副次官と面会しました。中国当局は先週、四川省ガルツェチベット自治州のザワンボでダライラマ法王の写真を保管してたとして僧侶19名と一般人40人の計59人のチベット人を逮捕しました。報道によりますと、中国警察は過去数ヶ月間に行われたさまざまな襲撃の中で8月22日にチベット人を彼らの自宅で逮捕しました。逮捕された僧侶の中にはロデン・チョラム、バルキャップ、デンジン・ロセル、ペンド、ロシャ、チェチョク、ガデン、シェラブ、チャンペル、ダロ、チェパ、ソナムガラク、ダムディンノルブが確認されています。その他の逮捕者の名前は現時点で不明です。彼らは現在、セルシュン郡の警察署に拘束されています。集団逮捕から3日間後の8月25日、中国当局は地元住民を招集し、ダライラマ法王の写真を保管しないよう警告しました。で、2021年1月19日に同地域の重大の僧侶であるテンジンニマ氏が警察の拷問により死亡したことを受けて3月に入ってから町民への査察が強化されていました。チベットの元政治犯であるトゥンルプドルジ氏がチベットの首都ラサで亡くなりました。74歳でした。情報筋によりますと、チベット人の人権活動を行った後、何年もの獄中で過ごしたトゥンルプドルジ氏が2021年8月25日に亡くなりました。死因は明らかになっていませんが、足に問題があったと伝えられています。1990年5月14日、彼はナクチュで仲間のチベット人の権利を率直に求めたため、ラサ情報部の役人に逮捕されました。2年8ヶ月間の禁錮刑を言い渡され、1995年1月に釈放されました。第61回チベット民主化記念日にあたって、ペンパスリン出席大臣はチベット国内のチベット人に思いを馳せ、中国がチベットで抑圧的な政策を続いている中で、チベット人のアイデンティティを守っている彼らの不屈の勇気と決意を称えました。ダライラマ法王の先見性のあるリーダーシップの下で、チベット民主主義が進化していることについて、出席大臣はチベットの民主主義は亡命初期から長い道のりを歩んできており、我々の自由闘争を存続させ、我々の能力を結集させるための最も重要な資源であると述べました。中央チベット政権は9月2日、ダラムサラで61回のチベット民主化記念日を迎えました。この公式イベントでは、チベット舞台芸術研究所リッパによる文化的パフォーマンス、ダライラマ法王がチベットの民主的機関を強化することの重要性について語ったビデオの上映、チベット人学生の学業成績に対する賞と証明書の授与、元出席大臣でダライラマ法王の兄であるギャル・ドゥンルプ氏の生涯を描いた本の出版、そしてティパの
音楽アルバムやる気2021のリリース発表などが催されました。9月1日、ペンバツリン出席大臣は先日終了したラダックへの初めての公式訪問について、また出席大臣は就任後に行った活動についてダライ・ラマ法王に報告しました。彼は今年の5月に中央チベット政権の出席大臣シーキョンとして任命されて以来、ダライ・ラマ法王との4回目の謁見となります。また大臣は8日間にわたるラダック訪問を無事に終え、9月5日にダラムサラに到着しました。そして出席大臣は9月6日、ダラムサラでニマ・デンジン氏の記念胸像を落成しました。彼はインド軍に所属していたチベット人で、昨年中国の侵攻を阻止するためにバンゴン湖の南岸で行われた軍事作戦で死亡しました。またラダックでも先週ペンバツリン出席大臣の訪問の最終日に同様のニマ・デンジン氏の記念胸像が出席大臣によって上幕されました。スイス・リテンシュタインのチベット人コミュニティは8月28日、2022年の中国での冬季オリンピック開催に抗議するサイクルラリーを開催しました。すべてのチベット人殉教者に敬意を表して80人以上のサイクリストがチベット人の焼身自殺者の写真がプリントされた T シャツを着て、チュリット市の中央駅から中国領事館までラリーを行いました。チベット人コミュニティのメンバーらは国際オリンピック委員会を含む国際社会に対しては、中国共産党政権に鎮圧されている人々の声に耳を傾けるよう呼びかけました。ヌルプチリン大統とダシドゥンル長官は9月1日、USAID アメリカ合衆国国際開発庁のアジア局新副次長のアンジャリ・カオル氏とジョー・テラ氏に面会しました。代表は USAID による中央チベット政権への強力な支援に感謝し、より大きな直接基金提供の可能性や中央チベット政権のデジタル化のビジョンについて話し合いました。副次官のアンジェリ・カオルは USAID の全面的な支援を約束し、CTA との断続的協力に意欲を表しました。これで今週のニュースは以上です。皆さんご視聴いただきましてどうもありがとうございました。また次回会いましょう。良い週末をお過ごしください。